前田敦子のハートソングス。こんばんは、前田敦子です。ラジオネームみゆきさんからのメッセージです。あっちゃんこんばんは。こんばんは。朗読劇ラブレターズ感激しました。朗読劇は初めての体験でしたが、2人の掛け合いから想像される景色や状況、言葉だけの世界も素敵だなと思いました。一緒に感激した友人が、かっこあっちゃんのファンではないのですが、あっちゃんをとても褒めてくれてて、今度からあっちゃんの舞台を誘おうって思いました。これからもいろんな舞台出てほしいな。あっちゃんの声は魅力的で私は大好きですよ。ありがとうございますね。来てくれて嬉しかったです。あれももらいましたもん。大入り袋も。大入り袋ってなんかすごい嬉しいんですよね。満員だったよっていう、おめでとうっていう意味で100円入った袋をもらうんですよ。で、それをその場で袋から出すんじゃなくて破いて出すんですよ。思いっきり振るとね、出てくるんですよ。それ時男に教えてもらったんですけど、で、時男の腕に思いっきりブサッと刺さってそれを時男と交換してその日のうちに使いました。なんかそうするとなんかこう縁が続くよっていう意味があるんですね。いろいろあるんですけど、破いて捨てた方がいいとも言うしね。ああ、嬉しいです。ありがとうございました。来てくれて皆さん、本当にね、ラブレターズってお話がすごく素敵なんですよ。これだけ続いてる意味がわかるなっていうような作品だなって思いますね。今回こうやって参加できたことによって、これから新たにこう何ですかね、何十年先ってできるような状態に、ね、自分もなっていきたいなって思いましたね。改めて来てくれた皆さんありがとうございました。渋谷パルコなくなっちゃいましたけど、3年後ですね、またできるんですよね。楽しみだな。その時はぜひ1ヶ月ぐらいのがっつりした公演で立ちたいなと、私も新しい夢を持っております。ぜひ舞台あったら見に来てください皆さん。みゆきさんありがとうございました。さて、今週は最近の音楽トピックスを紹介して、それにまつわる曲をオンエアしていきます。今日はケイティ・ペリー新曲ライズを発表。そうなんだ。そっか、オリンピックね。もう真逆だから、みんな朝めっちゃ盛り上がってましたけど、みんな楽しそうなんですよね。なんか社会人の人たちが朝起きて、うわー今日全然寝れてないって言いながら仕事に行く感じは、私は客観的に見てて楽しそうだなって思うんですよ。なんかサッカーの時期とかそうじゃないですか。夜中に起きて集まって見て仕事に行くみたいな、よくやってるじゃないですか。私は経験ないですけど、なんかおじさんたちも楽しそうなのが私は嬉しいです。なんかそれでは今日はケイティ・ペリーのライズをお送りします。それでは聞いてください。また明日、前田敦子でした。